今回は福岡ずみがおすすめする福岡の安い1000円以下定食をお届けします。安くて美味しいおすすめのグルメを紹介しています。それではどうぞ。紹介するお店は NHK 福岡放送の食堂です。大濠公園の近くにある NHK にやってきました。この建物の中にもご飯があるみたいですよ。早速行ってみましょう。あ、旗が立ってますね。ランチ定食、日替わりランチ、楽しみです。建物の中に入ってこちらのエスカレーターを上がると見えてきました。誰でも入れるみたいですね。こちらの券売機で食券を買います。今日は日替わりランチにしてみようと思います。680円安いですね。今日はメンチカツとエビフライだそうです。楽しみだな。こんな感じで広々としています。最初にトレイを取ってお箸やフォークなどを取っていきます。小鉢も一つ選べるみたいですね。お茶を汲んで完成しました。日替わりランチです。今回はちょっとボリュームが少ない気がしますが、全体的に美味しそうです。サラダとご飯もついて680円なので、安くて美味しい定食食べたい方におすすめ。メニューも日替わりなので毎日楽しめますね。メンチカツからいただきましょう。サクサクして美味しいです。ご飯もたっぷりめで嬉しいですね。テレビはやっぱり NHK が流れていました。小鉢はひじきの煮物にしてみました。サラダの上にはドレッシングもかかっています。ネギと揚げが入ったシンプルなお味噌汁です。温まります。エビフライは意外と小ぶりでした。窓際の席に座るとこんな景色が見られます。緑が見えて気持ちがいいですね。食べ終わりました。誰でも入れるのでぜひ行ってみてください。紹介するお店は、丸和食堂です。大名にやってきました。前から気になっている食堂があったので、今日はこちらでランチにしてみようと思います。日替わりのランチメニューやお魚定食がたくさんあるみたいです。早速行ってみましょう。丸和定食と石鯛刺身定食にしました。最初のご飯は大盛りもできます。お水はセルフサービスです。来ました、丸和定食です。美味しそうです。お味噌汁と大きなだし巻き卵、焼き魚とタルタルの南蛮もついてます。お刺身も美味しそうですね。小鉢までついてこれで全部で1000円です。いただきます。まずはお味噌汁を飲んで温まります。美味しいですね。これは白身魚のタルタル南蛮だそうです。味がしっかり染みていて、タルタルと合わさったらさらに美味しいです。だ
し巻き卵も大きいですよね。分厚くてボリュームがあります。お味噌汁はわかめと揚げと貝割れが入っていました。こっちはイシダイの刺身定食です。たくさんお刺身が乗っていますね。ナスの揚げ物も小鉢でついてきます。イシダイどんな味がするんでしょう。楽しみです。醤油を少しつけていただきます。歯ごたえがあって美味しいですよ。ナスの揚げ物も味が染みていました。ご飯は大盛りにしました。セルフサービスに置いてあったふりかけもあります。少し塩が効いていてご飯のお供にぴったりです。ご飯が余ったらふりかけで食べるのもおすすめです。ごちそうさまでした。魚好きの方にはおすすめのお店です。紹介するお店は魚達食堂です。長浜エリアにやってきました。今日はこちらの長浜市場の隣の立体駐車場の下にある食堂にやってきました。こんなところに飲食街があったんですね。どの店舗にしようかな。一番奥のこちらのところにしようと思います。知る人ぞ知るお店です。ちょっと遅めのランチタイムだったのでお客さんは少なめでした。券売機で食券を買います。なんと海鮮丼は650円です。安い。お水を自分でついで待ちます。どのメニューも1000円以下なのでコスパがいいお店ですね。楽しみに待ちたいと思います。おしぼりとお箸もゲットしました。じゃーん、海鮮丼です。思ったよりいろんなお刺身が乗っていますね。このお刺身は何でしょう。綺麗な色をしています。サーモンもたくさん乗っています。これはタイかな。身がプリプリして美味しいです。安いけどネタが新鮮でいいですね。お味噌汁もお麩が入ったシンプルなお味噌汁です。小鉢も少しだけついてきましたよ。ご飯と一緒に食べていくと美味しいです。ちょっと落としちゃいました。もう一回気を取り直して、とっても美味しかったです。紹介するお店は舞鶴にあるお店です。舞鶴にやってきました。青空定食というお店を見つけたので今日はこちらでランチにしてみようと思います。お母さんの味、青空定食、なんだか美味しそうですね。サバ定食がたくさん置いてあります。サバメニューがいっぱいあっていいですね。値段は900円です。サバ明太定食は博多っぽい感じのランチでおすすめです。来ました。おー、インパクトがありますね。お味噌汁と小鉢とサラダもあります。もう一つの小鉢と漬物とご飯のセットです。美味しそう。いただきます。
サバの上に明太がたっぷりと乗っています。なかなか新しい見た目です。どんな味がするんでしょう。おお、明太の塩辛さと意外と合いますね。ご飯が進みます。うん、これはこれで美味しいです。ご飯はなんとおかわり無料、たくさんついてくれるのでいいですね。サラダも上に海苔のようなドレッシングがかかっています。お味噌汁は豚汁でした。こちらの豚汁もおかわり無料だそうですよ。小鉢もしっかり2種類ついてきます。うん、それぞれ味が違って美味しいですよ。お漬物もあるといいですね。ライスと豚汁、おかわり無料なのでもう一度おかわりしました。お腹空いている時におすすめです。美味しかったです。また遊びに来てくださいね。